ぞー、よーいゴー。はい、今日の目標。みんなの後ろにいるときはフォームを意識する。今日の目標。フォームがバラバラにならないようにする。今日の目標。姿勢を低くして滑ることです。今日の目標。コーナーの後半でピッチを上げる。今日の目標。スピードを上げるときに腰を低く意識する。今日の目標。一週間空いちゃったんで、一回関節、膝、足首の関節をしっかりと曲げて乗ります。はい。今日の目標。なるべく力を入れないでタイムを上げていく。はい。
と早いぞ、ちょっと早いぞ、入りが早い。8.4。しっかり上げて。